鋼の錬金術師たちが侵略進撃これを君は待っていたはずだ。役目を果たせ。チアリーダーを救い世界を救おう。どっちでもいいです。どういうことだよ。軌道は問題なし。瞬間危険は。もう大丈夫だから。もう雫が始まった。書いて。あんた足。びしょびしょじゃん。びしょびしょじゃん。気持ちいいね。ねえ。よかったね。おお、入っていく、入っていく。気持ちいいね。水が気持ちいい。
から一回撮っとこう。朝日を発見。うん。朝。
で来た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 出た？出たね。拭いた方がいい？一回この発想下ろしか言ってらんけど。